浴衣着てみました。ちょっとここでは立てないんですけど、次の配信で全身見せるので待っててください。でもこんな感じめっちゃ似合ってるって。自分でやってみた、あの後編み込みとかしてめっちゃうまくできた。どうですか、夏を先取り。いい感じ。この浴衣は大学生ぐらいの時に買いました。まだお祭りの準備配信なんで本格的なお祭りではないです。浴衣って大体何月なの。YSA73 さん、ありがとう。ありがとうございます。来ました、ありがとう。ということで、ということでですね、今からあるものを作りたいと思います。あ、スイカの種さん、星とかもね、みんな普通のギフト、普通のギフトって言ったら失礼か、いろんなギフトもちゃんと私見てるんでありがとうございます。ありがとう。ってことで今からあるものを作りたいと思います。何でしょう。あるものを作ります。なんだと思う？わたあめみんなめっちゃ好きじゃん、わたあめ、焼きそば、あめ。いやでもヒントはまだ七瀬が作ったことないものです。なんでしょう。べっこう飴、りんご飴、琥珀糖。あ、琥珀糖前作ったよね。なんかいちご飴、たこ焼き。正解なくない？え？え？作った？いちご飴。あ、確かに。アンパンマン。かわいい。え？たこ焼き？作った？
たこ焼きも作りました。前チョコバナナ、チョコバナナも作ってるね。途中で降りたやつ。あんず飴早く作れよって思われてそう。じゃあ発表します。今日何か作る、何を作るかと言いますと、でもこれはまだね準備だから、まだね後で何個か作るよね。今ここで作るものは、あ、先にアルコール消毒して、アルコール、時間内に収まるかな、収まるものにしました。本当はねいろいろやりたいんだけど、30分って限られるから、じらすだってそういうわけじゃないんだよね。ちゃんとね今大事な時期だからっていうのはまあ置いといて、じゃあ発表します。私が作るものはじゃーん、キュウリのなんだっけ、トルネードキュウリ、トルネードキュウリです。包丁を使ってなんかぐるぐる、ね、しますキュウリで、なんか一本漬けみたいな感じでやるんだけど、すごい映えそうだから、あ、みんなとりあえず包丁を使って、これ見えるかな、まずじゃ作っていきます。見える、ちょっと後ろ、あんまり後ろ下がれない、切っていきます。まず半分に切って、でその後こっちからやった方がいい、ここもちょっと切る、え、切った方がいい、でこの割り箸を、すごいめっちゃ水みたいに出てきた、なんで、でもナスとかも切るとさ、ここ水、これ刺していい？これを刺します。めっちゃ水出てくる、じゃん。そしたらこれを切っていきます。これむずいんだよね、さっき練習したんだ実は。これね斜めに切るんだけど、上手かもしれない。これね、5ミリぐらいで切らないといけないんだけど、意外とむずいんです。この斜めに見えてるかな。気をつけます。もちろん怪我をしたら元も子もないの。めっちゃうまい、いい感じ。これ簡単だからさ、みんな作れるよ。きゅうりがあれば、味付け、キュウリを回すの
ヒーラーでストライプはいいのだって。それは一本付けじゃない？これも一本付け？うん、これは一本付けじゃないんですよね。もっとおしゃれな、おしゃれなトルネードキュウリなんで、ストライプとかちょっとストライプ、あ、どう？ちょっと待って、もうちょっとこれ刺して、戻った。もうちょっとで終わります。いきます。見てみんな、せーの、おお、すごくない？じゃーん、おー、これがやりたかったの。いい感じでしょ？もう一個作る。でこれはジップロックとかに入れてあとで味付けするので、ここに一旦入れます。もう一個挑戦。切れちゃった。つけとく。もう一回やる。意外とむずい。煮てる？まあ遠いか。え、待って、むずいんだけど。さっきの方がうまくいったわ。よし、いきます。せーの、これをこのジップロックに入れておいて、もう一回手を拭きます。めっちゃキュウリの匂いする。お、よくできました。うまいな。だって結構ね、なんせ料理するから。こう見えてなんか包丁持つと危なそうとか言われるけど、でここに塩昆布、にんにく、醤油、ごま油が入ったタレがあるので、これを入れます。絶対美味しいよね。入れて、でどんくらい、まあ適当に、次の配信でまでに出来上がってます。で次の配信でもまた新たなものを作るので、皆さん楽しみにしててください。もう美味しそう。あと2個目が
今はね、まあ、準備配信なのでこんな感じです。朝漬けアシスタントの方がありがとうございました。こんな感じで作ってみました。あ、みんなあのインスタ今から更新するんで見てください。さっき作ってたインスタ更新していいですか。まああの全然いいねとかは後ででいいんで。投稿しまーす。投稿した。帯は黄色です。マジでね、撮影楽しかった。なんかもう可愛いが溢れてました。みんな早いね。ありがとう。今絶対忙しいのにこんな早くやってくれてありがとうございます。なんかポイントが出てきた。アマゾンで早く発送し、あ、そうだ、アマゾンでさ、あれだよね、なんか今アマゾン限定版と2つあるんだよね。アマゾン限定版ともう一個、あ、1位、ありがとう。限定版とね、通常、私は今日あれで買ったので、お店で買ったのでお店のやつなんですけど、この写真お気に入りだからツイッターにも載せようかな。やねちゃんいいねしてくれてる。早い。ありがとうやねちゃん。嘘。あ、怖い。ありがとうございます。
配信はね、もうね、またやったことないものやる。楽しみにしててください。かわいい、みんな楽しみに待っててくれてる。かわいい。浴衣かわよ。浴衣どこしようかな。え、でもさ、S かわいい。さあ、めっちゃさ、みんなかわいい、ほんとに。投稿します、Twitter。なんかたまにさ、ツイッターなんか投稿されないんだよね。アマゾンで買った。アマゾンで買った人も。休憩中にちょっとくれてありがとう。あと6分。いいねをしてくれたかな。全然後ででいいんですけど。早い、コメントもう来てる。忙しいのにありがとう。あとオフショットもまだまだあるので、マネージャーの S さんが撮ってくれました。 S さん、スミョンさんが、あの中西海チャンネルじゃない、チヨチューブに出てきたエスミョンが撮ってくれました。たくさん、またちょっとずつ載せます。皆さん、あ、星とカウントお願いします。さっきね、あ、待ってすごい認知されてる、認知されてる、エスミョンが。エスミョンさんが認知されてます。みんな知ってるんだ。
そう、この前のチオチューブに出てた人です。さっきね、おばあちゃんにね浴衣見せたの、テレビ電話で。そしたらすごい可愛いってね喜んでくれたんだけど、おばあちゃんは美容師さんだから着付けとかさめっちゃ上手なの、髪の毛とか。なんか本当恥ずかしくてね見せたくなかったんだけど、結構アップで見られちゃって恥ずかしかった。おばあちゃんに会いたいな。おばあちゃん何年、あ、でもそんな、でも1年ぐらい会ってないかも。1年会ってないってね。ちっちゃい時はさ、夏休み、春休み、冬休み、あと秋、お盆か、1年に4回ぐらい会ってたんだけどさ、めっちゃ会ってた。でも遠くに住んで、愛知県に住んでるからなかなか会えなくて、もう一人のおばあちゃんも静岡県なんだけど、だからない。1年ぶりに会いたいな。私名古屋めっちゃ好き、名古屋ラブ。楽しくない？美味しいものいっぱいあるし、なんか結構都会。名古屋のきしめん美味しい。大好き、きしめん。おばあちゃん家の近くにきしめんが屋さんがあるんだけど、うん、必ず食べに行くの。今名古屋ですだっていいな。きしめんのお土産ください。あ、やばい、ランキング読まなきゃ。ランキング読みます。ありがとう、教えてくれて。13位はひろくんさん、ありがとうございます。12位はけなやとマーク7レンジャーさん、ありがとうございます。11位はあじめんまアットマーク7レンジャーさん、ありがとうございます。10位はのりアットマーク7レンジャーさん、ありがとうございます。9位はとわたアットマーク7レンジャーさん、ありがとうございます。8位はゴロアットマーク7レンジャーさん、ありがとうございます。7位はアイドル月さん、ありがとうございます。6位はイッサアットマーク7レンジャーさん、ありがとうございます。5位はプロスペクトさん、ありがとうございます。4位はパンダアットマーク7レンジャーさん、ありがとうございます。3位はアーチャーアットマーク7レンジャーさん、ありがとうございます。2位は YSA73 さん、ありがとうございます。1位はスイカの種アットマーク7レンジャーさん、ありがとうございます。ということで終わりにします。また後で、次の配信は21時からです。じゃあね、みんな。